案ずるな、大したことはない。
際から石田さん、井上さん、佐渡さんの修行の成果は聞いています。皆さんの霊力ならもうこの旋回門を通っても大丈夫のようですね。そうか、人間でもソウルソサエティへ行けるように門を改造しておいてくれたのか。ええ、ただこの改造により到着地点に多少の誤差が出るかもしれません。それほどの距離ではないと思うので、あとは朽木さんにお任せします。すまねえ、下駄帽子。いや、浦原さん。お、どうしたんすか黒崎さん、そんな改まって。こんなことを気にしないでくださいよ。さあ、それじゃあ皆さん、用意はいいっすか。門が開くと同時に中へ駆け込んでくださいね。行きま、今っす。行くぞみんな、しっかりと私についてこい。それじゃあ皆さん、お気をつけて。いつもと何か雰囲気が違うような。どうしたルキア、いきなり見回して。誤差ってやつのせいでちょっとずれてるんじゃねえのか。ああ、きっとそのせいだな。行くぞ。ああ、着いたぞ。ここがソウルソサエティだ。死神とコンパクが住む場所、どんなところなんだろう。なんだよ、ただの草っぱらじゃねえかよ。本当にここはソウルソサエティなのか。なんだか昔の日本の景色。ここは精霊邸の外側、ルコン街の外れのようだ。本来旋回門とは精霊邸内に開くのだが、浦原の言う誤差でこの地に開いたのだろう。ソウルソサエティは死神の住む精霊邸を中心に魂魄の暮らすルコン街や地方を囲んでいるのだ。我々の目指すレコムンドに通じる門の出現地点は精霊邸を挟んでちょうど反対側にあるはず。それほどの距離でもないはずだ。さあみんな行くぞ。はい。
見えてきたぞ。あの町並みがルコン街だ。現世から来たコンパクたちはあそこで暮らし、いずれ来る転生の時を待つのだ。現世で亡くなった人たちの魂が転生を待ちながら暮らすところか。まさか生きながらにしてこの目で見ることができるなんて、今までの死生観に及ぼす影響がどの。ああ、もう何こう難しいことぐちゃぐちゃ喋ってんだ石田。どうでもいいじゃねえかそんなこと。見た通り古い家ばかりの町じゃねえか。ふん、僕は君と違って繊細な感性を持ち合わせているだけさ。はいはい、そうですか。へえ、私たちの暮らしとあまり変わんないんだ。話ってオタマジャクシみたいに尻尾が生えててふわふわ浮いてるもんだと思ってた。それでお祭りの風船屋さんみたいにたくさんの魂のふわふわを紐で離れないように結んで、たまにその紐を持ってお散歩とか。それはないんじゃないかな。井上、相変わらず独特な考えだな。何くだらぬことを言っておるのだ。さあ行くぞ。この先にルコン街への橋があったはずだ。ああ、わかった。まだ明るいっていうのに誰も歩いてねえし、物音一つ聞こえてこねえぞ。なるきゃ、ルコン街ってこんな静かなのか。そんなはずはない。この辺りは商店が並び、人々の往来と活気で賑やかな場所だったはず。それが何の気配もないとは。なんだ、いるじゃないかよ。無人の町かと思ったぜ。おい、他の連中はどうし、し？コンパクなのに、ずいぶん変わった格好。って、そんなんじゃねえよな、やっぱり。バカな、こんな場所にフォローだと。何ぼっとしてるんだ、ルキア。襲ってくるぞ。
けろ。脅かしやがって。さっき朽木さんはウェコムンドに続くもんは反対の方角だと言ったけど、ここでフォローに襲われるということはフォローの進行が進んでいるんじゃ。たった一匹だぜ。偵察にでも来てたんじゃねえのか。ルコン街の一部が攻め込まれたって言うんだからおかしくはないだろ。それにもしここまで攻め込んだとしたらこんなに綺麗なわけないだろう。もっと破壊されてるはずだぜな、ルキア。ここまでの進行を許したのだとしたら、途中にある精霊艇も制圧されたということ、そんなことはありえん。ウェコムンドに続く門へ行く途中に精霊艇の近くを通るよな、ルキア。ついでだからちょっと寄って、死神たちにここでフォローに襲われたことを報告して警備を厳重にしろって注意してやろうぜ。そうだ、何か情報も得られるかもしれないし、そうしよう。ああ、
動しれ。せよ波動の4、脈雷。飛び道具に関しては僕の方が上らしいね。さあ、オロのやつ、何匹嫌がるんだよ。これじゃ済むのに時間がかかってしょうがねえ。どうにかならねえのか。どうにかといってもルコン街は計画的に作られた町だから、道路も分かりやすく配置されているのだ。ちょっと待て、思い出したぞ。ソウルソサイティ全体に張り巡らされた地下水道があったはず。幼い頃よく忍び込んで遊んだが、あの水路なら精霊艇だけでなくウェコムンドで続く門への近道にもなるはずだ。なんだよ、そんな大事なこと真っ先に思い出すよな。で、その地下水路ってやつはどこから入ればいいんだ。それは昔のことだし、はっきりとは思い出せない。しかも私の育った地域ではないため、同じかどうかは定かではない。確か水路への入り口は柵に囲まれて、その地域の中心近くにあったはずだが。当てにならねえやつだな。何を言うか、先ほどから黙って聞いておれば人のことを好き勝手に言いよって。何か貴様は幼い頃遊んだ場所のことをいちいち覚えているというのか。まあまあ朽木さん、黒崎もそんなこと言ってる場合じゃないだろう。いくら当てにならない情報だとしても、他に手立てがないんだ。一応確かめてみる価値はあるかもね。まあそうだな。それじゃあ中心近くにある柵を探してみるとするか。石田までも私の話が当てにならぬというのか。おい、ルキア、置いてっちまうぞ。
なあ、歩きや。ここも柵に囲われてるけど、どうだ？でかさぞ、1号。ここだ。これをどかせば、地下水路への入り口が現れるはず。どいてくれ、俺がやる。やはりそうだ。この階段を降りていけば、地下水路に出られるぞ。私の記憶を当てにならんと抜かしおったが、この通りたどり着いたではないか。どうだ、私の記憶力は。おい、ルキア、何やってんだ。置いてっちまうぞ。くそ、助けもこやつら。たちはいそうもねえな。で、ルキア、精霊帝はどっちなんだよ。知らん。幼い頃だと精霊帝に行くことなどあるわけなかろう。またかい。つうか自慢げに言うことかい。どうした一号、何か言いたいことでもあるのか。いや、別に。ねえ、ここを見て。イノシヨンチューバって、なんか団地みたいだね。そうか、きっと管理用に住所が書いてあるんだ。こんな表示があったとは、子供の頃には気づかなかったな。よし、この表示を頼りに精霊艇に向かうぞ。さあ、急げ。って、なんでお前が自慢げに語ってんだよ。
Thank you.
証明するだけだ。大丈夫か、みんな。なんともない。黒崎。こいつは強くなってるような気がしないか。ああ、さすがにソウルスライティを攻めてるだけあって、現世のフォローよりレベルが上みてえだな。Good.
らないことだ。この表示、精霊艇って書いてあるみたいだぞ。お、まさしく。ここを上がれば精霊艇に出られるぞ。それじゃ、死神の皆さんにご挨拶でもしていくか。Thank you.